これ第一陣だからもう一陣ある。中トロもある。うん、中トロ切る？うん、うん、食べたい。ラーメンはラーメンも。ラーメンも。ラーメンも。ラーメンいいですか？うん。しかも一から仕込んでる。一から。慣れた。え、ねえねえ、天然さん中村君中トロ食べる？コメントしてーな。はい。何よ？しょこれ？何よ？あ、でも中トロがちょっと色が。うん。ドリップしてる。ドリップだな。なんか、いや腐ってるとかじゃないんだけど。刺身だぞ。リスナーさんからもらった。なるほどな。超高級の。うん、よし。トロがドリップしてる。なんかだね。よいしょ。久しぶりに来たわこの家。そうなんや。2年ぶりやろ。2年ぶり？うん。汚い。そう。ゼロワンコス乗った？え？コス乗った？住んでないけど、うん、俺来た時は綺麗だったけど。あ、そうなの。え、汚くの？汚いよね。どこが汚い？指摘してほしい。もうなんか散らかってるし。下がね。もともと来た時に、うん、ソファーこっちだったけどね。なんかね、これは専用で変えたんだよ。今日。こういう向きだったけどね。違うの、こっちだと照明が暗いから。うん、でなんでこのスカートを張り切ってんのこの人。これズボンだよ。ズボンなの。うん、張り切ってますね。生足にして張り切ってるのかどうかそれ俺ら分かんないからね。張り切ってるよねこれ。女性張り切ってんの。うん、張り切ってんの。普通生足見せないよね。張り切ってるよね。最近の水着配信とかね。水着配信の流行ってるね。デキャリーと一緒にね、うんうん、横にデブ一緒にね。違う。自分はスタイルいい自慢です。プリクラ、プリクラ現象。キャリーちゃんが提案したんだよ。えキャリーちゃんが提案したんだよ。で提案されてよしよし、これで私のスタイルがよく見える。思ってないわ。思ってるわ、うん、あるよね、それも。早速ゼロワン節が出てるね。もう早速ゼロワン節だよこれ。なかなかないよ、こんなまゆちゃんいじれる人今。そうなの？今いないんだよ、ふわっちに。女帝なの？女帝だよ。いじれないの？もう誰もいじれない、まゆちゃん。誰もが思ってる。そう。もう誰もが思ってる。誰もが思ってるの、それ。誰もが思ってるの。だって、養分もまゆのこと認めてくれてるよ。認めてるんだ。うん、ついに、うん。どう認められてるの？なんで私の悪口ばっか言うのっつったら、うん、お前に期待してるからね。期待してる言ってよ。で、それみんな配信で聞いてたよね。起きた元カレはね、こんなことしてバンになって見てるね。見てるわ。見てるね。ちゃんと火薬さん、ダブルピンクサファイア。これ話題をちゃんとあれしてきました。ダブルピンクサファイア話題を。水を飛ばすな。ごめん。ちゃちゃちゃ、なんか俺と一番気まずいよこれ。いや気まずいよこれ。気まずくないよ。気まずいわ。画角的に3人入った方がいい。画角が甘いよね。うん、負け足が映ってないじゃん。いやだとこうごちゃごちゃ。この辺がちょっといっちゃうか。違うよね。もうちょっとこっち寄せて。寄せて、はい。寄せて、高橋映らへんで。で上に上げて。上に上げると。あ、いくら付けか。上に。でちょっと下だよ。これいい。もうちょい、うん、これぐらいの方がいいじゃん。ええやんこれ。ねえ、これちょっと見えるじゃん。ちょっとバランス考えれば。あれ醤油は？ねえ福ちゃん。でこのたかしと中村さんはトップチーム？トップグループ。でこの人は？峰藤子。誰が峰藤子だよ。誰が峰藤子だよ。峰藤子だよ。ラーメンやラーメンや。ラーメン。所属してるってこと？そうです。まかない飯や。入って、全部やってくれるの。全部私やってあげてる。全部やってくれるの。腹が減った配信者はここでまかない飯食ってくれて。手綺麗なのこの人。手洗ったから。手洗ったとこ。手洗ったって綺麗なの。え、だから見て濡れてんじゃん。大丈夫、腰振ってるでこれ。福ちゃんダメ。補正してないの。してる。してるの、うん、してるのに、ね、だからあれでしょ。いいよ、腰振って。いいの、腰振っていいの。腕でやっちゃいな。ダメダメダメ、やっちゃいな。ダメダメダメだって。腕でやっちゃいな。ダメ、いやダメだって。性の喜び覚えちゃうから。覚えさせたら。かわいそうやん。なんで、かわいそうだよ。でラーメンは、え、まず手巻きから食べないの。一緒に食べたいんだけど。一緒に食べんの。できたら。でも一回食べてみたら。うん、それ食べたの。たくさん食べた、うん、
俺あの家臣目的で来たんだけど家臣は言ってよそれ家臣目当てなんだけど、えあそうなコメントでゼロワンが家臣いると来ないって。いやいや家臣目的なんだけど、家臣くん好きなの、うん、そうなの、うん、ゼロワンってさどっちかって言ったらポンコツ好きだよね。まあああいうなんか人好きだけどね、うん、あの欲にまみれてないっていうか、ああいう純粋なタイプ好きだけどね。これ食べちゃってん、うん、いいの、はい、どうぞ。さあ、いただきます。はい、いや、1700ないですよ、菓子いきます。醤油は醤油も入れた。醤油も入ってるの、入ってる、そっち。そうなの、あ、どんつく、いただきます。あー、ありがとう花火ありがとうございます。うん、あれ、私さ、もう一個携帯どこだったっけ。でも私のラーメン、みんな普通って言うんだよ。うん、おいしい、おいしい、うん、おいしい、おいしい。この中東リスナーさんがくれたやつ、なんか色がちょっとドリップしてるけど、うん、解凍しちゃったからね。やっぱ眉の料理うまいわ。うまい、うまい、うまい、うん、おいしい、いただきました。こんな嫁が欲しい。うまい、だって料理上手だって、うん、皆さん、うん、あ、ゼロワン、あのもしよかったらナイスお願いしますって言ってくれたらすごい嬉しい。ナイス、うん、誕生日プレゼントに、うん、じゃあリスナーさん、ちょっと申し訳ないです、あの今日誕生日なんで、あの今日だけね、ちょっとリスナーさん、あの吉江さんにちょっと待ってよ、ちょっとやめて、ね、あ、ありがとう、ちょっと待って待って、ちゃんありがとう、ダメ、ヨシエめっちゃ配信してて、ゴリゴリ配信してて、ダメだって、ヨシエさんダメなの、うん、ダメだって、ダメダメだよ、ダメ。そんなナイス頑張ってんの、頑張ってる、もう今全部1位だって女子。あ、そうやな、うん、そこも3位だし、頑張ってんの。じゃあまあ、好きな方にまあ、誕生日だけ、今日だけお願いします、お願いします、すいません、今日だけお願いします。はい、ちょっと僕の顔立ててください、リスナーさん。今何ナイス、なんか1400ぐらい。わあ、今日だけお願いします、リスナーさん。はい、明日は知らないんで、じゃあ誕生日の今日だけ特別なやつお願いします、うん、誕生日だけ。わ、増えてる、増えてる、200ナイスぐらい、わって急に増えた、ほんと。今どんだけおかわり、何を、うん、おいしい、いっぱい食べたい、いいよ、うん、まだね、あるんだけどね、どれ食べる。あ、ゼロワン茶、うちがいい茶かコーラ、うん、茶、お茶かコーラ、お茶でいいっすよ。あ、ごめん、お茶ね、冷蔵庫にね、うん、よく変わる、どれ食べる、うん、なんかお任せで、お任せ、いっぱい入れてほしい。あ、じゃあ中トロと、うん、醤油いっぱい、うん、じゃあ、違う、あの一個ずつ、冷蔵庫どこにあるの。あ、いろんな、うん、いろんなのミックス、冷蔵庫のね、もう、うん、そこはいらないから、そういらないんだ、シーソンと一緒だ、うん、イカと、うん、タコいらないから、ね、イカかタコどっちか、サーモンと、うん、サーモンって、うん、サーモンと、キュウリとか、うん、キュウリはちょっと合わないんじゃない、うん、じゃあこれ、カニカマ中トロだから、いや、マヨネーズ入れて、マジ、うん、え、ちょっとそれは無理、いや、頼むで、自分でやろうか、やってくれる、やるよ、じゃあやるって言ったらやってえ、キモいじゃん、だってさ、キモいって言うねん、空気薄い、中トロにマヨネーズ、醤油はいつつけんの、え、マヨネーズ、醤油どっちも当たり前やん、醤油なかったら、うん、食えないじゃん、いつもこんなのさ、うん、いつもこんなの言うの、いつも、うん、配信外で、いや、配信外でも、配信外で、うん、へえ、だから、から言ったばんそうな、やめて、やめて、記憶がかけすぎや、うん、よく文句言ってたっけ、配信外は怖かった、怖かった、怖かった、何したの、何が怖かったの、じゃあ殴られてたのDV DV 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 してるの、うん、暴露する怖かったな、何が怖かったの、怒られたの、なんかよく睨まれてた、睨まれてた
熟年夫婦とかがさ会話なくてこう睨んであの伝えるやつ目で殺されて目で伝えるやつよ、うん、一番あのうまくいってないやつ仮面夫婦とかねだから憎たらしかったんじゃない私がん憎たらしかったんじゃないまあ、お互い配信してるとそうなりますよ、うん、うん、美味しいラーメンはラーメンじゃ作ろうかうん一緒に食べたい一緒にうん多すぎるねえ、これあの、ご飯より多いじゃんそう、うん、割合がおかしいよねさっきから負けてないし、うん、減らさないしねそのままいっちゃうなご飯よりネギトロ多いんだけどそういうもんでほら具がいっぱいの方が美味しいお得じゃん、うん、うるさい贅沢じゃんじゃあちょっとラーメンを作るねうん、うん、美味しいわティッシュどこだっけティッシュどこやった寂しいふわって引退しちゃったからなんで引退したの養分にバトル負けてうんステージには勝ったんだけどねたまにね、やっぱやりたい時あるあ、薄くうん、うん、え、クワッチとさ、TikTok どっちが楽しい？いや、両方まあ、なんつうのかな楽しいっていうか、野球とサッカーみたいなうん、野球とサッカーみたいなもんじゃないどういうこと野球とサッカーってでやりたいものが違うってことでしょ野球やりたい時もあれば、うん、サッカーやりたい時もあるってことでしょサッカーはずっと動いてるわけで野球は待ってる時間とかもあるしね、打ったりそういうこと、うん、打ったりねだってリスナーさんも多分ツイキャスも好きだしって感じでしょ多分ね面白さ違うやん中村さんがよくわかるでしょ、うん、ツイキャスもやってたし ね、うん、そういう感じだよ、うんでも配信、やっぱりね、クワッチの経験がやっぱ生きるよ。もちろん。うん。で、明るくなったけどね。うん。クワッチの時はちょっと鬱っぽかったから。なんでクワッチ鬱なる？うん、なんか。何やろ？だってさ、なんかあったら中村くんに朝取り上げられたこれで昼取り上げられてさ、お料理もなんかやられてね。なんかもう、気がめるやん。ね、目覚めたら、うん、ゼロワンが何やろかってルイージの件も取り上げました、ね、そう仲いいのか悪いのか分からんやん、うん、そうでしょそういうのがないから、まあ、元気にはなってたよあ、TikTok そうないんうん結構うんでもね、同じことやったけどね落とされなかったよ、何もうん同じことニュースみたいなそう、チャンスじゃないうんマユちゃん、頑張ってるんだねすごいよ、マユちゃんマユちゃん、すごいマンスリーも入ってるしマンスリーも入ってるすごいやんやっぱり先月280なんだよね、マイちゃんのポテンシャルがやっぱねあるんですか、やっぱうん、言うてもねうん根が面白いよね、基本的に根がゼロワンといるとね、まったりしちゃうんだよね、わかるこれがいいやんか、うん俺まったりしちゃう。まったりしちゃう。事件ないの？今日は行くよ。行くの？行くよ今日は。テテさんち？テテさんに行く？テテさんち行くの？テテさんち行くよ。なんでそんなスイッチ入ってるの？うん？なんでそんなスイッチ入ってるの？すごいね今日じゃあ。ね、ノリ悪いとか嫌じゃん。付き合うよ。で何でも。すごい振るやん。うん？糸今すげえ糸引いてたのにめっちゃ振ってたよ今。高橋、今日はないの？今日はもう、まやちゃんの誕生日で終わり？今日はもう終わりかな？ん？今日はもう何も考えてないよ何も考えてない、ね、展開考えてたの？いや、展開があるなら付き合うよって言っただけ大丈夫、お酒飲んでもうバンバンっすよバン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 よバンバンいや、まだ2巻目だよ金麦バンバンまだ2巻目だよ、私酔っ払ってないの？あのね、ひどんなさんが来るんだけど、うん、なんかね、心配してたよ、ひどんなさんが私、キテロワンに嫌われてるかもみたいなえいや、そんなことないよって言ったけどうん、ないですけどね、うん、一回ゼロワン来たじゃん、ひどんさん
俺いないとこじゃない。あれさえない。俺の時行ったもんな、ね、俺一つの時。うん。タコは全然仲いいもんね。仲いいっていう。そうだ。うん。でも、あたりこう交わることがねないですけどね。うん。